食べてる？うん。あ、本当だ。食べてるね。でもなんか顔変わってない。Christmas memories. I've been working so much lately. I can barely find the time to sleep. 皆さん、おはようございます。今ね、7時10分です。昨日作ったお味噌汁を温めて、今日の朝ごはん。夕ごはんのトカタカ漬けはダディがしてくれるんですけれども、以前はね、すっごいピッカピカにしてくれてたんですね。でもなんか最近ちょっとね、ピッカピカじゃないんですよ。ダディも疲れてるんでしょうね。納豆の天国な食べ方はママとカイト卵つけるの。そう、もう本当に天国だった。ちょっとやってみるよね。いや、やだ。納豆は美味しいですか？うん、美味しい。じゃあ、鍋もめっちゃある。なんでこんなにね、あ、これも鍋。うん、これもあれ。うん、ちょっとネバネバのやつ。このやつ。鍋ってネバネバね、よく思い出したね。Jump for the shit, I'm stuck when I speak all cap with the speech till they caught up in the rapture. So right in line with the phrase then, let's take a break, been a long day. ご飯の正しい食べ方はこれをね。かけちゃうの。え、かけないの？うん、いいよ。美味しいよ。ご飯と味噌汁で食べたこと、なんか。あ、でもね、これ本当に美味しいから。そんなにかけないで。OK。じゃあ早く食べたいからご飯と味噌汁でよかった。昨日何置いたっけ？食べてる？うん。あ、本当だ。食べてるね。でもなんか顔変わってない。本当に？うん、昨日変わってたんだけど、眉毛がね、これすごい嬉しそうな顔になって。え、こっち見てたっけ？このかかえと違うでしょ？ほら、変わってるんだよ。だって普通にただこっち見てたよ、確か。で、クッキーがある方に見えた。そうみたいな。ほら、すごい。面白いね。これリアだよ、これリカ。これリアだよ、これリカ。え、どんな感じ？ママも覚えてなかったんだよね、こんな感じ。ここに、だからカレーを入れるんだよね。で、ここにご飯を入れて、うん、ご飯をこの線まで。OK。そうしないとこれから汚くなっちゃう。こぼさないように。これ、この蓋は帽子入れる。どうやってさ、蓋閉めるの？どうやって蓋閉めるの？この蓋さ、電子レンジで使っちゃダメらしい。間違ってるや、入れるの。こういう感じ。あ、今から作る。蓋を持たないで、おにぎりだけを入れるので、この、なんだっけ。なんだっけ、これ。あ、どう忘れした。野沢菜だ。野沢菜のおにぎりを作ります。これをね、ちょっと洗って。野沢菜ね、漬けたんですよ。すごく美味しいの。すごいですよね、お漬物を止めと漬ける後になるとは。Divine industry, the fucking guy, you guys ready?
BBC 新聞に offers to open our premiere20分で明るくなりました。これからちょっと片付けをしてママは用意をします。自分のね、今ランチの時間です。今カイトカズが2時に終わって2時半ぐらいに帰ってくるので、これからランチにします。ちょっと遅いんですけどね、スペインタイムですね。でダディはもうカレーを食べて、で私とカイトカズがまたドニッポンランチをします。これね、この間作ったちょっと冷凍しておいたんですけども、サバの旨煮これちょっと冷凍したのでボロボロになってるんですが、こんな感じですね。美味しいんですよ。でもはい、なんかね、日本の料理って、ちょっとママはボロボロになったやつを食べますね。日本の料理ってね、すごい手がかかるんだけども、いいところは作り置きができることですよね。例えばきんぴらごぼうにしても2日3日食べれるじゃないですか。でこのなんだっけサバの旨煮は特に生姜がたっぷり入ってるので、これもね、ほんと冷蔵庫でも多分1週間はいけないか、3日ぐらいは絶対持ちますよね。で冷凍しておいたらもっと持つし、でこのきんぴらごぼうもずっと冷蔵庫の中に入れておいたので、これもお酒が入って見えますか、よいしょよいしょ、きんぴらごぼうも結構持つでしょ、ね、なので冷蔵庫にね何杯か入れておいて、で毎回料理しなくても、本当料理は例えばご飯を朝炊いてで、お味噌汁をドバッと1日分作れば、さちょっとしたおかず、本当になんか魚を焼くだけとか肉を焼くだけとか口が回らないだけとかね、野菜を、緑の野菜を炒めるとか煮る茹でるだけで立派なご飯になりますよね。でもね、なんかイギリスとかは作り置きっていう感覚があんまりないみたいで、一回ねこういうの作っておいて、残り物をちょっとと残り物っていうか冷蔵庫に入れとくじゃないですか。でもそれがなんかダリーはちょっと信じられないっていうか、一日なんかイギリス料理ってもうその時に食べたらすぐ残り全然取っとかないんですよね。もったいないなと思うんですけども、すぐちょかっと捨てちゃうんですよね。次の日とか食べようと思って取っとこうと思うじゃないですか。でもダディが片付けたら全部捨てちゃうんですよ。もうなんかもったいないと思っちゃうね。残り物は食べない。でも毎回作るの大変ですよね。日本の料理とか結構特に毎回作ると本当に大変ですよね。本当にあれですよね、日本ですよね。でもね、ダディが結構本当に日本食もうなんかイラつくんじゃないけど、もうやっぱりちょっとたまには洋食が食べたいって感じなので、明日は洋食デーにしよっかなね。こんな感じです。でご飯をついで食べますね。てかもうシャープなの欲しい。はい、今日はね、ダディがちょっとお出かけをしているので、ママが英語の宿題を見てあげたんだよね、まあでもそんな見るほどじゃなかったけどねで、英語の宿題今日は珍しくそんなにたくさんなかったので、今日本語の2個しかなかった、ほとんど、あ、1つしかなかった、あ、いや、ほとんどさ、あれ、ほとんど終わらせなきゃいけないのは、あれ、算数だけだった。で、他のはただ他の理科の筆箱の中で、あ、紹介するといえば
か。いきなり？うん、いきなり。これはね、なんかね、中国人の男の子がね、今日はね、特別の日と言ってね、いやこれクラスの全員に、去年だけどね、うん、去年ね、くれたんですよ。で、こういう筆箱です。チャイナだね、本当に。本当だね。中国ですね。この子の見せようか。で、それと開けると、もうくれたの。開けると、見て、こんな感じ。まず定規が入ってて、で、赤ワイン筆、これも中国です。あ、かわいいね。これお財布もくれたの。金の鉛筆、あ、金のペン。ほら、かわいいな。こういうペン。うん、これかわいいよね、ほら。うん、超かわいいね。これすごくかいい、色のいいペン。どう？すごくいいかな。これはカズが箱ごともらってって言われてもらったか、やつ、うん、これは知らんけど見つけた鉛筆で、これは多分リコのだったやつ、ちょっと入れすぎた。で、リコが作ったねなへえ。まだ終わりじゃないよ、消しゴム、うん、それ毎日学校に持って行ってんの？今日から持って行くことにしてる。あ、うん、してたよ。リアはこれ。リア明日から。これとこれが、これとこれ、これグループ。グループになる、これが。はい、もういいですよ。リコ、待って、リアのも今入れてるから。ちょっと待って。いくよ。じゃあ、リコ開けるよ。はい、出てきたの。鉛筆。本当に出てきたの。鉛筆でしょ？で、で、また鉛筆、うん、で、また鉛筆、うん、で、一応のために生ペン、うん、だっていいかもしれないじゃん、なんかね、定規、うん、定規本当はいつも使うから、うん、それとまあ普通のなんかピンクペン、これはあのね、ハンドライティングっていうやつ、うん、まあ、ハンドライティング、そう、こうやるときにこうやってこのペンを使ってやる、それと他に実験したい。これなんで今さ、急に筆箱を変えたの？なんかこれ、なんか小さくて普通にちょっと一番いるものを入れる。それで、まあ消しゴム小さい見えてる？見えてる、見えてる。で、また鉛筆この間ね、買ったやつ、すごい可愛いでしょ？こうやってね、リアリコってここに書いてもらったの。うん。ね。でね、これを今からここにつけます。どこにあるの？あるよ。どこ？あ、下。あ、取ってきて。うん。え、それどこにあったの？下、これ。え、どこ？下の？トンカチって言っても、なんかこれ木でできた、なんか役に立たなさそうな。でもいいよね。大丈夫だよね。壊れてないやつ。手が入ってる。本当に？うん、ほら。あれまあ。いや、これ、リコリキャン。こんな感じで、つきました。クリスマスパーツ、クリスマスパーツ、クリスマスパーツ。ね、リアリコって書いてある。はい、今日の夕飯なんですが、昨日カレーをすごい大量に作ったんですね。なのでそれを食べようと思います。カツカレーにして。わあ、美味しいですね。じゃあ早くて。本当に？本当に？カツラーメン？カツラーメンっていうの？This is better than miso soup and stringy green vegetables every day. Oh, really? Yeah. Yeah, it's better than the miso soup. リコがサンタさんにお手紙を書いておりますね。うん。難しい年でしたが、楽しかったですね。私は鉛筆キャップと鉛筆をちゃんと持つものが欲しいです。
え、味噌ちゃんとモスのことって何？なんかね、あんだよね。外国でも多分あると思う。それで、リア魔法使いって言ったのね。それで、じゃあまあいいや、もう寝る時間ですよ。もうそれやめて。はい、ちょっともうみんな寝ます。I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around.